こんにちは、ドクターネックスです。さあ、昨日に引き続きまして、まあ僕は連続撮りなんですが、激突バイザード覚醒行ってみたいと思います。今回は心属性、心はこの絵でいくと平子みたいですね。あ、わかったわかったわかった。前回何がダメかって、ケンパチが火ダメ軽減にしてっからだ。失語だって、どの失語。はい、昨日の反省点はケンパチに通常攻撃力アップを積んでなかったのが敗因ですね。そしたらもっと早くなるわ。また取ろ悔しいからまた取ろ。さあ、この並び替えでさあ、このリンク順に並び替えってできないのかな。これでいこう。基本はケンパチで攻略していく形で、で改めて今回の編成、切り込み隊長ケンパチ、星5チャッピー、攻撃力20の攻撃力20なので、40の70% アップですね。で、通常が 20% ずつ積んで 60% アップ。無月1号、天身体がついてて 20% の 16%。 強攻撃と通常、強攻撃と通常という形になっています。で、今回ボス戦には室ヶ谷、もう完全にこいつの 100% アップ、 50% アップ、そしてまあついでにレイアツアップをちょいちょいちょいつけた感じの、完全に必殺技だけお前使えよっていう室ヶ谷くんです。始めようぜ。圧倒的に攻撃力が上がったな、ケンパチの。敵が多いな。まあ、まとまっててくれた方が攻撃は当てやすいな。
待って待って、あのね、強攻撃3を使おうとしたら溜まってなかった。ガードク、あれあれもうボスか、ぜえ悪いな、なんかすげえ余裕だったな。なんか余裕でしたね。じゃあ尺余ってるから昨日のもう一回リベンジしたい。ケンパチに通常アップ積んでみたっていう。これができる理由としてはバラガンの能力で相手の必殺技1しか食らわないし、ボタンが押せない。タイムはどうだ、2分17、なんか装備が悪かったですね。改めて、今回の装備説明、
いちごはもう僕はずっとこれで変えてないですね、必殺技 100% アップ体力 40% アップの、星子天身体、星さんのグローブは攻撃力 20% アップ、ジャスティス巻きは、まあ、これは要は攻撃 20% アップの途中ですね、作ってる途中ですね、あ、しまった、これアップする順番変えてるから壮大なネタバレだけど、まあいいや。強攻撃ダメージアップがトータルで 30%、 通常攻撃が 36%、 クールド短縮が 10%。 ここですね、一番の変更点はケンパチに 20%20%20%、 これだけでタイムが圧倒的に変わりましたね。はい、というわけで、今回この調子ならもういけんだろっていう感じの、ナイトメア2つクリアしました。明日は速、そして技力といってみたいと思います。以上ドクターネックスでした。お疲れ様でした。